はい、こんにちは、おっさんです。今日はね、おっさんは恵方巻きを作っていこうと思います。まず最初に一番時間がかかるお米から炊いていこうと思います。お米はね、はい、冷めても美味しいつや姫を使っていきます。はい、ご飯はね、少なく炊くと美味しくない、なぜだかは知らないけど1合で炊くと美味しくないんだよね。で、これ無洗米なので、軽く水切ってもらえれば OK です。はい、水も適当に入れとけば OK です。ちょっと多いな、お寿司だからね、少し少なめにしときたいね。はい、こんなもんでいいでしょう。少し甘い方がいいので化学甘味料を入れる。お醤油少々、お塩少々。卵は空気が入らないのによく混ぜた方がいいです。最後は巻き簾で形を整える。はい、これでね、少しね、時間を置くと形がきちっとなります。この鉄のフライパンね、無印で買ったんですけど、だいぶ油が馴染んできたんではないでしょうか。はい、卵焼きが固まりましたので、これをちょっと切っていきましょう。どうですか、なかなかいい塩梅じゃないですか。もうこのままでいいのかな、これを半分にした方がいいのかな。おっさんの仕込みスピードが速すぎてご飯が間に合わないので、まず水分補給。日本初糖質ゼロビール、これビールなんだね、すごいね、糖質ゼロのビール出発。乾杯。あー、うーん、あんま美味しくない、やっぱ恵比寿のがうまいな。はい、でね、今日はチリ産の生ウニ、ホタテ、で、マグロとね、いきたいと思います。はい、415円、408円、1000円、合計すると1408円、1823円、うん、約2000円。あとこれもあるね、大葉。で、ほうまきって7種類の
七福神の7種類のね具を入れなきゃいけないらしいんですけど、おっさんの家には7種類もない。残念。まだねちょっと水分補給してるんですけど、ご飯の炊き上がりが遅い。とりあえず海でも食っとくか。はい、わさび。はい、ウニ。醤油。まず、ビールで口を潤す。ウニ。なるへそ、なるへそ。うまい。じゃあ、マグロも。はい、マグロ、マグロいただきます。うまい。ここまで来たらホタテもいかざるを得ないね。はい、ホタテ。ちょっと凍ってるね。はい、ホタテいただきます。うまい。ご飯が炊けました。はい、お湯。はい、化学甘味料を溶かす。だしを少し入れる。はい、リンゴ酢。みんな大好きリンゴ酢。はい、寿司酢。寿司酢たっぷりね。用意ができましたんで、巻いていきたいと思います。はい、海苔。ご飯をのせる。こんなもんでどうでしょうか。まず卵。卵。マグロ。ホタテ。で、ウニ。
こんなもんで勘弁してやるか。はい、これが乗せたら生地を巻く。いくよ。はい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 。完成。底辺おっさんねる恵方巻き完成。どうでしょう。もう一本作ろう。一本にはねお腹空いちゃうからね。はい、もう一本、もう一本。おっさん痛恨のミス、わさび入れ忘れた。しょうがない。二本目はわさび、わさびいっぱい入れよう。はい、卵、マグロ。ちょっとこれ今回はここマグロ、マグロゾーンにして、こっちをホタテゾーンにしてみよう。はい、こっちホタテゾーンで、ウニは全のせ。おお、いいね。で、わさび忘れてた。はい、わさび。行くぞ。はいはい、うん、できた。2本目完成。恵方巻き完成と言ってもね、おっさんは恵方巻きの文化の人ではないので、これを切ります。これをまた4つに切る。半分。はい、完成。おっさん恵方巻き、やばいね。おっさん恵方巻き美味しそうじゃないですか。はい、どうですか、このおっさんの恵方巻き。豪華絢爛じゃないですか。はい、おっさんの恵方巻き、乾杯。はい、ただの太巻きいただきます。うん、うまい。はい、ホタテウニ巻きいただきます。おっさん思うわけですよ、このホタテとウニの相性は最高ですね。あとこの今回シソ巻きにしましたけど、シソ巻きは本当やばい、うまい。シソ、ウニ、ホタテ、卵、これが今日の
MVP ですね。ちょっとこれ来年は、キュウリも入れてみたいと思います。ちょっとさっぱり感が欲しいような気もしないでもない。いただきます。